ログラムナンバー36、新宿校火曜日14時のクラスです。担当は愛先生。福島から通ってくださる生徒さんがいるクラスです。全員が揃って練習する日は少ないですが、チームワークは抜群。どうぞ最後までご覧ください。新宿校火曜日14時のクラスで定員をおひな、どうぞ。ありがとうございました。新宿校火曜日14時のクラスの皆さんでした。続きまして